まあリニア中央新幹線ができるとですね、距離が全く変わりますよね。のぞみが少し減って光が増えるっていうイメージですかね。基本的にはこれ JR 東海さんの全てが行われている。これからやっぱ世界と勝負するときは、こういった国と競争になっていく。